世界最高のサッカー選手の一人と評されるも、その振る舞いから何かと批判をされ続けるネイマールことネイマール・ダ・シウバ・サントス・ジュニオール。今回はそんなネイマールにまつわる50の面白いエピソードを紹介していきます。2011年当時ブラジルの大スターとなっていたネイマールは、ファンの一人から長さ 1km にも及ぶとてつもなく長いファンレターが届いたことを SNS で告白。2012年4月、フォルクスワーゲンとスポンサー契約を結んだネイマールは、インスタグラムに自身のボディーガードに車を運転させている写真を投稿。しかし、投稿文にビッグブラックという差別的とも取れる表現が含まれており、物議を醸す。同年5月、ブラジルリーグの年間表彰式に出席したネイマールは、ファンに囲まれている最中にダイヤ付きのピアスをひったくられてしまいます。犯人であった17歳の少年、ビニシウス君は、ネイマールを触ったら偶発的にピアスが取れてしまったと主張。同年12月、ブラジルのレジェンド、ロナウドのお友達軍団と、フランスのレジェンド、ジダンのお友達軍団のチャリティーマッチが行われた後、テレビ番組がインタビューのためにロッカールームを訪れた際に、ネイマールの写真が映り込んでしまう。なお、生放送ではなかったのでセーフ。サントス時代のネイマールといえば、モヒカン姿が印象的ですが、もともと癖っ気のネイマールは、あの髪型を維持するために、20日に1回のペースでストパーをかけていたらしい。まだネイマールがブラジルでプレーをしていた頃は、プロモーション撮影で様々なコスプレをして体を張る姿を見せており、個人的には力士がお気に入り。サントスでの試合中、ドリブルをしていて相手ディフェンダーからのチェックを受けると、ズボンがずり落ちてあられもない姿を披露。ネイマールといえば、自身の犬の名前をポーカーにするなど大のポーカー好きとしても有名ですが、2014年6月ブラジルワールドカップにおいて、後々何かと話題になることが多いワールドカップ準決勝ブラジル対ドイツの試合を、スニガからのタックルによる怪我の影響で自宅で見ていたネイマールは、ボコボコにやられてしまうブラジル代表を見て、こんなクソみたいな試合見たくない、ポーカーでもしようぜと発言したことを暴露される。2015年には自身の髪型をスペードの形に刈り込むポーカー愛ぶりを披露。練習中にジョルディ・アルバに指を刺されていじられる。2021年パリ・サンジェルマンに所属していたネイマールは、11月の3期限の戦においてマジで痛そうな足首のひねり方をして年内絶望の負傷をしていましたが、その試合が終わった直後に水タバコやポーカーが用意されたオールナイトパーティーに出席。一緒に行ったブラジル人アーティストジョタペが午前6時半頃に自身とネイマールが写った写真を SNS に投稿し、これがバロンドールを取れない理由だなど批判が殺到し大炎上。2015年2月、バルセロナでの CM 撮影が終わって帰宅中のネイマールが、あまりにも下着を見せすぎていてニュースになってしまう。同年試合の合間にブスケツに水をぶっかけられる。2015年の途中にネイマールが見せた新しい髪型がドラゴンボールの某キャラクターに似ていると話題になる。同年10月、リーガで行われたエイバル戦においてスアレスのハットトリックの活躍もあり勝利を飾ります。サッカーではハットトリックを達成した選手に対して、その試合で使われたボールにチームメイトがサインをしてプレゼントをする風習があり、その夜スアレスは文字が書かれたボールの写真を投稿。試合においてスアレスの2得点をアシストしたネイマールは、スアレスに対して柏ハンバーガー1つと書いてあるのが画像解析によって明らかになる。2016年バルセロナのリーガ優勝パレード中にスアレスのケツにバズーカをぶっ放す。同年11月、バルセロナでのトレーニングの際に、靴紐を結んでいると支えにしていたボールをスアレスに蹴られてしまう。その後しっかり仕返しをした模様。同年トレーニング開始前に同僚のピケにしょうもないいたずらを仕掛ける。2016シーズンの11月、リーガにおいてアウェーでセビージャと対戦。試合中にネイマールが珍しくドリブル中にミスをしてボールを置いていってしまうと、セビージャのファンが大喜び。同年12月、ネイマールとロビーニョが主催したチャリティーマッチにおいて、相手ディフェンダーが勘弁してくれと言わんばかりにピッチにひざまずき懇願。最終的にネイマールはその相手を華麗に抜き去る。2017年4月、自身のインスタグラム上にリフティング動画を公開。いつもであれば華麗なリフティングを披露するネイマールですが、この日の動画ではリフティングをミスって尻餅をつく姿が映し出される。ネイマールといえば、現在約55種類ほど入っていると言われている全身のタトゥーが印象的ですが、2017年7月、絵文字のタトゥーを入れたことがインスタグラムの投稿で明らかになると、ちょっとダサいとの声が寄せられる。そんなネイマールの背中にはすでにバットマン、スパイダーマンのタトゥーが入れられていましたが、2020年12月、自身の SNS で新しく日本の漫画ドラゴンボールの主人公である孫悟空のタトゥーを入れたことを報告。そのクオリティの高さが話題に。2017年8月、自身のボディーガードとしてアメリカの総合格闘技団体 UFC の選手ノーディン・タレブを雇ったと報告。得意な打撃技はムエタイクリンチ。同年12月、パリ・サンジェルマンに所属していたネイマールは、カタールウィンターツアーでカタールの首都ドーハを訪れている際に、プロモーション撮影の一環として浮島からボールを海に蹴り込む動画を撮影。ボールを蹴り上げたところ、自身の靴まで一緒に飛んでいってしまい、その後船に乗りながら乾かしている姿を撮られてしまう。
ネイマールといえば自身のツイッチアカウントでゲームの配信を行ったり、ツイッターにてその当時ハマっていた PUBG のカスタムサーバー権限をリクエストしたり、ゴールパフォーマンスでゲームのモーションを真似たりするなど大のゲーム好きとして知られていますが、2018年12月バロンドールの30人の最終候補者にノミネートされたものの、受賞式を人気ゲームコールオブデューティのプロモーションの一環としての公式配信のために欠席、パリサンジェルマンの同僚らと共にノリノリでプレイする姿が話題に。2020年10月末、ハロウィンの時期にもゲーム配信をしていたネイマールが、一緒にゲームをしていた友人から何かを確認するように呼びかけられると、背後にはゾンビの格好をした友人が待ち構えており、ネイマールは大絶叫、放送禁止用語を口走る。同年11月、ツイッチでの配信中に、エバートン所属のブラジル代表の同僚、リシャルリソンから着信があった際に、誤って電話番号を晒してしまったことで、一時ツイッチのアカウントがバンされる。2018年6月、新しい髪型を披露したネイマールに対して、日清のカップヌードルみたいという声が寄せられてしまう。同時期に行われたロシアワールドカップといえば、ネイマールがファールをされるたびにコロコロ転がる姿が印象的な大会であり、数多くのコロコロネタが量産され、世界中の人々を笑顔にしていました。ポルトガルの救急量販の公式アカウントがネイマールの画像とともに、112番への通報のうち 75.8% は緊急性がないと投稿してネタにされる。ユナイテッドのレジェンドカントナに、これは新しいカバンだ、私はネイマールと呼んでいる、色もだけどそう呼ぶ大きな理由はこれだ、そっと触っただけでずっと回っている、ところでネイマール、君は素晴らしい選手だ、そして素晴らしい役者でもある、といじり倒される。ネイマールがひたすらコロコロし続けるパロディ動画が作成され、世界中でバズってしまう。SNS 上においてネイマールチャレンジというハッシュタグのもと、ネイマールという掛け声とともに痛い痛いと転がり回るネタ動画が大流行。それを見たネイマールが自身が自撮りをしながらネイマールと言って、後ろで大勢の子供たちが一斉に倒れる動画を投稿して、自虐ネタできっちりと笑いを取ることに成功。2018年9月、ネイマールが主人公となり犯罪組織を潰しに行く漫画が出版され、ネイマールは夢が叶ったとツイートして大喜び。2019年4月、フランスのカップ戦決勝でレンヌと対戦したパリ・サンジェルマンは、エムバペの一発退場などもあり敗戦。試合後にネイマールがファンに対してパンチをかまして、公式戦3試合の出場停止処分を食らう。2019年6月、ネイマールが行為の最中に、をつけなかったなど、苦労されたと主張する女性と争っていたネイマールですが、女性が臀部や足の内出血の被害を訴えると、スパンキングを要求してきたからやったまでだとプレーの内容を告白。ちなみにこの女性とはインスタグラムで出会い、ネイマールがパリで会うことを提案、ホテルを予約して飛行機のチケットを取ってパリに招待をして、今回の騒動が起きました。この一件は証拠不十分で捜査は終了し、逆に女性が虚偽証言の疑いで訴えられるなど泥沼化していましたが、ネイマールは女性のヌード写真を含む全てのチャットを SNS で公開、5600万人がその画像を拝んでしまう。2019年4月、パリ・サンジェルマンに所属しているネイマールが、キャリア最高の思い出を聞かれた際に、バルセロナ時代のチャンピオンズリーグにおいて、パリ・サンジェルマンに大逆転勝利をした試合を挙げてしまい、当時クラブとの関係悪化が騒がれていたこともあり、大炎上。ネイマールといえば、相手を嘲笑うかのようなコロコロ PK に定評がありますが、2019シーズンリーグワンでの試合において、相手ゴールキーパーにこっちに蹴れよと言わんばかりに煽られ、その方向にボールを蹴ってゴールを決めると、ニッコニコの笑顔を披露。2019年10月、ベラッティについたゴミを取ってあげる優しい一面を見せたかと思いきや、直後にビンタをお見舞いするラブラブぶりを披露。パリ・サンジェルマンで共に戦っているネイマールとエムバペは不仲説が囁かれることも多いですが、2人のいたずらの応酬はよく SNS に上げられており、リーグワンでの試合前のアップ中に、ネイマールがエムバペの股を抜くいたずらを仕掛けて大喜び、エムバペは全く気にしていなかったり、インカメで動画を撮っていたネイマールにエムバペが水をかけられるいたずらをされたり、アイスバスでクールダウンをしているエムバペにタオルを投げつけるいたずらをすると、その後にエムバペに見事なやり返しを食らったりするなど、お互いにいたずらを仕掛けまくる姿がたびたび話題に。ネイマールといえば大のパーティー好きとしても有名ですが、サントス時代には育ててくれた感謝の印として、よくお母さんを連れてクラブに出没していた模様。そんなネイマールのお母さんは現在55歳ですが、彼氏は自分よりも30歳ほど若い24歳のプロゲーマー兼モデルのチアゴ・ラモス。2020年、ネイマールは毎年盛大にお祝いをしている自身のお誕生日パーティーを、これまでの批判やピッチでのパフォーマンスを鑑みて、もっと小規模なものにすると宣言。しかし、同年2月の誕生日の際には、パリのクラブを貸し切って、盛大なお誕生日パーティーを開催。同年3月、チャンピオンズリーグにおいてドルトムントと対戦。ファーストレグでハーランドが見せてきた瞑想パフォーマンスを根に持っていたのか、セカンドレグでネイマールが点を決めると、ハーランドの真似をした瞑想パフォーマンスを披露。さらにこの試合で逆転勝利を収めたパリ・サンジェルマンは、試合後の集合写真を撮る際に、複数の選手がバカにするかのようにハーランドの瞑想パフォーマンスの真似をしていたため、あまりにも敬意を欠いている行動ではないかと物議を醸す。
同年自身の息子であるルッカ君と自宅で遊んでいる動画を投稿。ピンポン玉をカゴに頭で入れるという遊びの中でネイマールがピンポン玉に交えて卵を投げるいたずらを披露。パリ・サンジェルマンでの練習中にミスをしてしまったネイマールはチームメイトから小疲れる中、ディマリアにケツを蹴られて絶叫する。同年スペインのテレビ番組がスペインの税務庁が発表したスペインで最も税金未払い額が多い個人はブラジル代表のネイマールだったと不名誉な1位を取ってしまったと報道。2021年9月、ネイマールとパリ・サンジェルマンとの間にあった契約ボーナスの内容がメディアによって報道され、礼儀正しく時間を守り、ファンに親切にして、チームの戦術的な選択についてネガティブなコメントをせず、クラブで働く人々やサポーターについて否定的なコメントをしなければ、ボーナス約7億8000万円を支払うというとんでもない額の倫理ボーナスの存在が明らかに。同年ネイマールはメディアに対して何もすれば自分が尊敬してもらえるのかわからないと自身の心境を吐露。同年オフシーズンにぽっこりとお腹が出ている姿をスクープされ、ブラジル代表の試合でも少しお腹が出ているような姿を見せていたため、メディアからネイマールがデブすぎると批判を浴びたことに対して、見事な腹筋の画像を投稿して反抗。ということで今回はネイマールの50の面白いエピソードを紹介しました。ネイマールのエピソードはこちらの動画でも紹介しているので合わせてご覧ください。これでもだいぶエピソードを厳選しているので、好評であれば続編を作成するかもしれません。それでは。